皆さんこんにちは。私は滋賀県で生木の木工場を運営しているスーパー生木ラボの鈴木光平です。突然ですが、日本の国土の約7割が山や森だということをあなたは知っていますか？日本の約7割が山林ですが、都会に住む私たちはその豊かな資源を感じられません。移住してから私は小規模な林業を始めました。生木を使う木工グリーンウッドワークとの出会いで私の人生は大きく変わりました。このように地域の山の木を使った古くて新しいものづくりを広めるために、今年も山の資源と暮らし展を開催します。このプロジェクトを成功させるためには皆さんのご支援が必要です。ぜひ一緒にこの活動を盛り上げましょう。